まず1点目、原材料と添加物の表示の仕方についてです。ポイントは1つです。原材料と添加物を分かりやすく分けないといけません。今までの表示では原材料の中に添加物と一緒にダーッと並べて表記をしているルールになっておりました。ただ今回から分けないといけないので、今から例を4つお出しします。まず1つ目は原材料と添加物をもう完全に項目を分けて表示をするという方法です。基本表示をするときは重量の重い順に表示します。ですのでここでいう重量の重さでいうと原材料では小麦粉が一番重く、添加物ではpH調整剤が一番重いということになります。で今から例をもう3つお出しします。で2つ目の例が原材料名という枠の中で添加物だけを段落を変えるという方法です。3つ目、こちらは原材料名の中で線を引いて原材料と添加物を分けるという方法です。と最後に、これ皆さん結構もう表示の変更されてらっしゃる方はこのやり方をされていることの方が多いのかなと思うんですけれども、原材料と添加物を全角のスラッシュで分けるという方法です。一般的に使われているかなと思います。さらっとでしたが変更1つ目、今ので説明を終わらせます。